都内を走るタクシーが設置しているカメラの映像を犯罪捜査などに役立てようと、今日業界団体と警視庁の間で協定が結ばれました。この協定は東京のタクシー事業者396社が加盟する東京乗用旅客自動車協会と警視庁の間で結ばれたものです。今後都内を走行する2万3000台余りのタクシーに装着されているドライブレコーダーと呼ばれるカメラの映像について、運転手が犯罪などを目撃した際、令状の有無に関わらず警察に提供しようというもので、いわばタクシーを走る防犯カメラとして利用することになります。こちら三鷹市のタクシー会社は保有する92台すべてにカメラがついています。これまでも独自にカメラが捉えた交通事故や暴行事件など3例の映像を警察に提供したことがあります。タクシーのフロントガラスについているこの目玉のような装置、これが実はドライブレコーダーなんです。ドライブレコーダーは何らかの衝撃を与えることで自動的に前後十数秒間の映像を記録するもので、もともとは自動車事故の原因を解明する証拠とするため導入されました。実際何らかの事件を目の前で発見した場合、一体どうするのか、運転手さんお願いします。はい、こちらの機械をですね、こういう感じで叩きまして、このカメラを反応させます。これまで一部の警察署が個別に地域のタクシー協会と協定を結んだ例はありますが、今後は都内の法人タクシー全体として警察に協力することになります。女性がですね、夜の暗い道を歩いてて、タクシーが来たから安心だなと思っていただけるようになれば、一番我々としてもありがたいと。ただ場合によっては犯罪に関係のない人も映像に残り、それらが警察へ提供されるため、プライバシーの問題など解決すべき課題も多くあり、タクシー協会では今後運用面で検討していくとしています。